第一次合算戸田城の戦い。1542年から43年にかけて行われたこの戦いで、周防の国の大名大内義隆率いる数万の大軍勢が、天子春久が籠城する合算戸田城を攻撃した。断崖絶壁が多く、堅城として知られるこの城に対する攻撃は困難を極め、大内軍はついに退却に追い込まれてしまった。撤退する大内軍を狙う天子軍の追撃は凄まじく、義隆の養子大内春文字が溺死するなど大きな痛手を被った。そして、この退却戦を行う大内軍の伝軍を任された者の中に、毛利元就の姿もあった。毛利元就は、一時は自害を覚悟するまで追い詰められたが、家臣が身代わりになることで、辛くも窮地を脱して吉田郡山城に戻ることができた。しかし、この世界戦ではそれで話は終わらなかった。なんと追撃してきた天子軍は大規模の軍勢であり、諦めて撤退するかと思いきや、毛利元就の支給を求めて毛利家領内に侵入し、そのまま吉田郡山城を攻略しようとする構えを見せてきた。これに驚いた毛利元就は、急いで大内家に援軍を要請するも、すぐに大内家の援軍は間に合わないと悟り、吉田郡山城を捨てて逃亡することを決心した。女子供を伴って毛利家総出で行われたこの退却戦の延長戦。その中で、毛利元就は必ず再起してみせると心に誓ったのである。新たなる決意を胸に秘め、毛利元就が落ち延びていった先には、名優である三村家の城がそびえ立っていた。改めまして、皆さんこんにちは。今回の企画は、もし第一次合算戸田城の戦いで敗れた毛利家が、国外逃亡を強いられたらどうなるのか、検証してみたいと思います。以前の動画で、この退却戦で毛利親子が討ち死にした企画があったけど、今回は史実通り生き延びるものの、天子の追撃軍が予想外の大軍勢で、城を捨てて国外逃亡することを余儀なくされたってわけか。毛利元就なら、吉田郡山城の戦いで見せたように、天子軍の攻撃をうまく退けられそうに思うが、それはもちろんそう思いますが、そうなると企画が進みません。なので、その気持ちは胸にしまってください。今回企画を行うシナリオは1543年で、通常時はこの画面のような勢力図になっています。戦国の世に漕ぎ出そうか。毛利家は大内家と天子家に挟まれているんだな。ですが、そのうち大内家とは同盟を結んでおり、それ以外にも吉川家、小早川家、三村家とも同盟関係にあります。この毛利家が国外退避を迫られるわけか。そうです。それではご覧いただきましょう。天子家からの猛追を受けた毛利元就は、安芸国より退去。そして、再起を誓った毛利家はこのようになりました。戦国の世に漕ぎ出そうか。はい、落ち延びた毛利家が備中にて挙兵しました。毛利家の城が一つになっているぞ。国を捨てざるを得なかったですからね。そのために、三村家の城が一つ減っているように見えるな。そうです。冒頭の話にもあったように、毛利元就は三村家を頼って落ち延びました。参ろうか。戦が待っておる。この三村家近は、備中の戦国大名で、毛利家を頼って後ろ盾を得ることに成功し、それを背景に備中で勢力を拡大していきました。三村家近に対する毛利元就の評価はかなり高かったようです。史実で毛利家を頼ったのだから、この一展開では逆にお返ししてもらいましょう。すなわち、三村家を頼った毛利元就は、備中高松城を譲り受けました。そして、この地から毛利家は再起の兵を挙げたのです。参ろうか。戦が待っておる。でも、天子家は秋にあった毛利家の城を全て吸収して、城の数は9個になっているぞ。最盛期を築いた天子春久に、たった一城の毛利家は太刀打ちできるのか？それを今から試します。もちろん、この初期内政地では手も足も出ないと思うので、少し変更を加えてみますけどね。それでは、備中に国替えされた毛利家を選んで、シナリオを開始していきましょう。始まりぞ。さあ、今回もシナリオ開始後の世界にやってきました。開始後のマップで改めて見ても、やっぱり天子家の勢力は強大だな。それに対して毛利家の城はわずかに一城のみ、すぐ右隣の浦上家相手にも引き潰されそうな勢いだ。そんな毛利家の内政地ですが、集落の掌握状況は変えずに、城下施設の建設のみ行っています。前平城を2つと、米問屋に2つ目所のおなじみのセットです。
毛利家の領民も含めて総出で退避してきて、この一つの領地に押し込まれたと思ってください。この結果、毛利家の初期戦力は7500人となっています。最後に毛利家の外交状況ですが、通常時の外交状況をそのまま引き継いであります。大内家、吉川家、三村家とは3年間の同盟を結んでいて、小早川家だけは4年間の同盟なんだな。それでは、すべての説明と準備が終了しました。天子家からの追撃を逃れるために、秋を脱出した毛利家は、三村家近の行為により、備中高松城に身を寄せました。毛利家を倒したことで勢いに乗る天子家。備中にて再起を誓う毛利家の行く末はどのようなものになるのでしょうか。プレイを AI に任せて見ていきたいと思います。ゲーム開始から4ヶ月後の1月。前年の暮れに、毛利家が出陣しました。相手は高田城の三浦家になります。城が一つだけだから、兵糧さえ持てば落ちそうな雰囲気だな。高田城を問題なく攻め落とし、その足で隣にある天子家の津山城を狙うつもりです。あの城は、天子家の他の城から孤立しているので狙いどころですね。そのため、防衛拠点になっているな。早速攻城戦が行われました。城攻めが見事成功しました。これで城の数は一気に3つとなりました。出だしは順調そのものだ。ここでさらに毛利家が出陣しましたよ。目標は浦上家のようです。三村家からも援軍を借りて、毛利も隣は攻撃を行ったぜ。浦上家にも援軍が駆けつけて野戦に突入。その軍勢を蹴散らした後は、城攻めに移りましたが、毛利家の部隊は元就だけになってしまいました。城の耐久はあと少しなんですが、浦上家のさらなる援軍が間近に迫ります。ここで敵の援軍が到着した。そして、毛利家は全軍撤退に追い込まれてしまいました。そんなことより一大事が発生したぞ。山陰から天子家の大軍が押し寄せてきた。天子の連中、毛利も隣の支給を上げることを諦めていなかったんですか。城攻めに失敗したタイミングで攻めてくるとは、完全に狙っていましたね。毛利も隣の一部隊で必死に防戦しているぞ。狭い道で天子家は大軍のまま進軍ができず、迂回することも、攻撃することもできません。兵糧も不足してきたためか、ここで天子軍は退却を余儀なくされました。毛利も隣の一部隊で、天子の大軍を見事に追い返したぞ。天子の脅威が収まった隙に、先ほどの雪辱を晴らすべく、もう一度浦上家に侵攻を開始します。今回も浦上家の援軍が抵抗してきた。それらの軍勢を毛利軍はすべて蹴散らし、二度目の攻撃で岡山城の陥落に成功しました。開始から2年が経過した1545年、毛利家は四国遠征を始めました。この年代でトップクラスの強さを誇る三好家に対して、自ら攻撃を仕掛けたのです。毛利水軍を使って海を渡り、軍勢を二手に分けて、天霧城と蘇郷城の二つの城を一気に狙う算段だ。今回も三村家の援軍が参戦してくれています。頼もしい限りだな。ここで毛利家が天霧城を攻め落としました。蘇郷城の方も強撃による落城を狙います。そのすぐ後ろには、三好家の四千の援軍が迫っている。蘇郷城攻撃部隊は、城攻めを諦めて退却を始めました。蘇郷城では大きな損害を被りましたが、天霧城は落とせたので、受けた以上の損害を三好家に与えました。四国遠征から日が経っていないにもかかわらず、毛利家が天子家の城に襲いかかったぞ。自分より強大な勢力に立ち向かう様は、何度見てもいいものですね。勝てるかどうかは別の話だな。天子家の援軍が大量に来ている。すべての援軍が到着する前に、あっという間に城を攻め落としてみせました。そして、今度はこちらが逃げる天子軍を追撃します。逃げ遅れた天子軍が壊滅した。追撃される恐ろしさを身をもって味わうがいいです。天子家の残りの部隊は命からがら城に逃げを押せたな。これで奴らも追撃された側の気持ちが少しは分かったでしょう。そして、ゲーム開始から3年が経過し、ついに毛利家と三村家の同盟も終わりを迎え、3ヶ月の停戦期間に移行しました。すると、待っていましたとばかりに、天子家が三村家に対して戦いを仕掛けました。毛利家としては、恩のある三村家に救いの手を差し伸べたいところですが、同盟が切れてしまった以上、それはできません。でも、三村家のためにできることはあるだろ。天子家の城を攻撃して撤退を促すとか、かつての盟友に対してやれることはあるはずだ。確かにその通りですね。
そして、毛利元就の出した結論は、とりあえず、三村家のことは放っておいて、四国の三好家を攻めることでした。なんでそうなるんだよ。ほら、見てください。三村家が天子家の大軍を退けましたよ。こうなることが分かっていたから、毛利元就は助けなかったんですね。絶対に違うと思うぞ。絶対に見捨てていたと思う。毛利家の三好家に対する攻撃も熾烈なものとなっています。三好家の援軍が到着しきる前に、なんとか蘇郷城を制圧することができました。ただ問題なのは、あの三村家ですね。さすがに天子家から次の攻撃を受けたら、到底防げるようには思えません。そうなると、天子家がさらなる力をつけてしまいます。だから、先手必勝でこちらが三好家に攻め込むことにしました。だから、なんでそうなるんだよ。毛利元就も、毛利家の繁栄のために、心を鬼にして攻撃を続けます。そして、ついに城は陥落。毛利家はかつての盟友である三村家を攻め滅ぼしました。その後、毛利元就の中で何かが吹っ切れたのか、四国や中国地方で立ちふさがる敵を容赦なく倒し、毛利家の領地を拡大させていきました。おい、その拡大に危機感を覚えた細川家が、毛利家に対して侵攻を企ててきたぞ。細川家にしては結構な数の軍勢を動員してきましたね。普段なら細川家に従属した三好家が独立して、元の主君を攻め滅ぼすんですが、今回は三好家を毛利家が叩いたので、主君の細川家は勢力を拡大できた感じでしょうか。その細川家に城を奪われてしまった。いえ、まだです。毛利家がカウンターで細川家に対して攻撃を始めました。三木城、武田城に対して軍勢が向かっていきます。さらに、奪われた城にも奪還作戦を発動しました。この反転攻勢は大戦果を収め、細川家を二条御所に追い詰めました。威勢よく攻め込んできた細川家があのざまになっている。そして、その御所にも毛利家の軍勢が差し向けられます。領地が接してある以上、相手を滅ぼすまで毛利家の追撃は止まりません。果たして、無事に攻め落とせるかどうか。攻撃側の総大将は毛利元就です。ここで二条御所が陥落し、かつて再起を誓った毛利家は、上洛を達成することができました。上洛を成し遂げた毛利家は、1554年の初めに、満を持して天子家に総攻撃を開始しました。これまでも何度か戦って勝利を収めてきたが、ここまでの大軍同士の戦いになるのは初めてだな。お互いの生き残りをかけた死闘が始まりました。天子家の城を次々と攻め落とした毛利家は、その年の夏には合算戸田城に対する城攻めを行いました。この世界線の毛利家にとっては因縁ある城だぜ。その県城も毛利軍の総攻撃によって陥落。これにより、天子家の残す城は、吉田郡山城のみとなりました。そう、この城こそ、かつて毛利家が生き延びるために放棄した本拠地なのです。その城を天子家の手から奪還するため、その城に戻るため、今、毛利元就の手で攻撃が開始されました。毛利元就と天子春久の対決だ。城の耐久もあと少しです。ここでついに吉田郡山城が陥落。秋を脱出してから13年の月日が流れ、毛利元就は、悲願の帰還を果たすことができました。そして、それと同時に宿敵の天子家は滅亡となりました。ちなみに九州の様子はこんな感じになっています。九州の大部分を島津家が抑えてあるが、中国地方も合わせれば、大内家もそれなりの勢力を保っているな。こちらは東日本の様子ですね。今川家と武田家が二大勢力といった感じか。シナリオ開始時は、この二つの大名家は婚姻を結んでいましたが、今はそれもなくなっています。となると、今川家と武田家が争い始めてくれると、毛利家としては助かる展開になりそうだ。そうですね。1556年、天子家を滅ぼした毛利家は、次なる相手として、かつての主君とも言える大内義隆を選びました。あの男が無茶な出雲遠征を始めなければ、毛利元就も対局戦で死にかけることもなかったからな。開戦して間もなく水戸屋城を攻め落とした毛利家は、そのまま大内家領内に侵攻を続けて、大内義隆を対馬に追い落とすことに成功しました。大内家のやつ、いつの間にか対馬を征服していたのか。あそこに追撃を仕掛けるのは、島津家が立ちふさがってそう簡単にはできそうにないですね。
中国地方に唯一残っていた大内家の城も攻め落とし、次はいよいよ島津家との対決になりました。しかし、ここで事態が急変します。なんと、街道一の弓取り今川義元が毛利家に対して宣戦布告してきたのです。毛利家は開戦早々に武部山城を失陥。そのまま今川家は山陰地方になだれ込む勢いを見せつつ、畿内の二条御所も攻撃、そして、間もなく二条御所が陥落して今川家の手に渡りました。その後も攻勢を続ける今川家、西からは島津家が侵攻してきて毛利家を徐々に追い詰めてきます。毛利家が東西から攻撃を受けて、空気の抜けた風船のようにしぼんでいく。そして、最後は合算戸田城に追い詰められてしまいました。毛利元就は、因縁朝からぬこの城にこもって防戦を続けますが、ここで今川家の攻撃によって城が陥落、毛利家は滅亡させられてしまいました。最後は今川家にやられてしまったか。この年代の今川家なら勝てない相手ではないのですが、今回も負けてしまいましたね。強いということには変わりないからな。ただ、それでも上洛を達成して雨ごけを倒し、かつての本拠地である吉田郡山城を奪還できたのは良かったかなと思います。あと、今回の企画の派生パターンとして、厳島の戦いケースも考えてあります。それでは今回の動画はここまでになります。ご視聴いただきありがとうございました。